腕毛ふさふさナイティナインのオールナイトニッポン。どうもこんばんは、ナイティナイン岡村隆史です。矢部浩之です。間違い探し気づきましたか今日？ほう、間違い探し、はい、何やろ、いつもと全然違ったの。僕も言われるまで全然気づかなかったんですけど。そうね、俺まだ分からへん。キング三浦氏の腕毛がほうなくなってると分からんわその間違い探し。先週まであった。先週まではもう腕毛ふさふさやったんですよ。どうしたの？それはもう分からない。僕もちょっと怖くて聞けなかったんですけど、こっそりみんなが気づいてますかと、ディレクターのキング三浦氏がちょっと腕毛なくなってますということで、まあ僕ももう聞けなくて。いや聞いてええやん別に。ちょっとやっぱ怖いじゃないですか、そういう、まあ、急にそういう行為に及ぶっていう時って怖いじゃないですか。僕がお尻の毛脱毛した時もそうでしたし、まあ、なんかストレスがすごい溜まったりしたりする、情緒がね、ええ、不安定な時にそういうこう剃ってしまう、ついてしまうっていう行為が行われることが多いです。勇気持って聞こう、これは気になってもどうしたんですかその腕毛ビューラシー切りたくなったんですよやっぱりハサミで腕毛を切っていって半沢直樹見ながら切りたくなって腕毛を切ったという、もう夏だね、やっぱり夏だね。そうですね、まあ暑苦しかったのもあったんでしょう。涼しいなる、そう、ちょうどあれやうちも今日ね、ワンちゃんをね、はいはいはい、シャンプーに連れてって、やっぱりちょっと切ってもらったもん。ああ切りましたか、それと一緒で、夏だから三浦氏なんかもう腕に子犬がくっついてるようなもんでしたからちょっとまあ綺麗にね、チワワが2匹ね、2匹あったんで、半沢直樹見ながらちょっとハサミで切ったというね。ハサミって、そういうハサミで切ったわりにはなかなか綺麗に切れてない。あ、その後すきばさみも、なるほど、すきばカミソリも使って3種類の、最終的にはもう剃ってしまっていたという。腕だけで収まった？胸にもでそこはやっぱりやりだしたら止まらないですからね。もう夏だからね。これは。うん。別にそれ恥ずかしいとかじゃないでしょ。別に腕毛が恥ずかしかったとかそういうことではないですよね。いやいや、でも岡村さんぐらいになるともう脱毛しますから、ね。僕はもう脱毛してますからね。ツンツルツンツル手に。でもこんな話もあります。月亭課長師匠がね、ストーカー事件で捕まった時に警察で連れて行かれる時に、警察から顔隠しますかどうしますかって言われた時に、月亭課長師匠なんて言ったかって言ったら、ヒゲかかしてくれって言ったんですよ。それぐらいの、なんて言うんですかね、かっこええな、そうなんです、憧れるわ。すきばせみですいてみたり、脱毛してみたり、薄毛の治療してみたりっていうのはある意味ちょっと恥ずかしいのかも。芸人なんかやったら特にヒゲ隠してくれって言うんですよ、これもなかなか言えないです、警察にですよ。ふざけてんのかってなりますからねいや本当にちょっとヒゲをちょっと隠してくださいということをおっしゃったと、笑福亭鶴瓶師匠から聞きましたね。もう伝説やわということなんですけども、体勢もちょっとね変わりましてね、うちももう家事がチーフになりまして、チーフマネージャーで一生懸命、頑張ってくれてるんですけども、頑張ってるよ。チーフになった矢先にですね、とんでもない、収録がありまして、1日でですよ、1日で、3時間スペシャルほうと2時間スペシャルを1日で撮らなあかんという。こんなことってあります？別番組で普通、はい。いや、同じ番組で。同じ番組なんですけども、普通、そんなことはないじゃないですか。ないね。だから僕らって効率悪いです。大体アイドリングトークとかしたりしますから、普通の2時間番組の収録やったら、
3時間、まあ、それぐらい1時間オーバーから1時間半オーバーぐらいになりますよね、うん、1日で3時間スペシャルと2時間スペシャルを取らなあかんということでそれもどうしようもなかったんや。どうしようもなかった。びっくりしました。これ間違ってるよねと、うん、どっかこれ散らすよね普通って言って、もう1日でお願いしますって言って、うん、まあこう元チーフの田中にはアホかって言われてましたけど、うん、家事はじゃあミスなんやだからみんな一応だからみんなメイクさんもスタイリストさんもマネージャーさんもみんなそうですけど、うん、今日は5時間スペシャルやと思って、うん、収録しようなと3時間スペシャル終わってまだ2時間スペシャル取らなあかんと思うと、まあ、テンション下がるから5時間スペシャルやと思ってやろうって言って、うんうん、やったんですけど、その時フワちゃんがゲストやって、うん、3時間スペシャルも2時間スペシャルも両方出てたんですけども、うん、最後の方にフワちゃんに振ったんですよ。もう3時間終わって2時間スペシャルも終わって最後の方にちょっと、うん、いかがでしたか言って振ってみたら、うん、もうわけのわからんことを言い出してね。もうだから長時間過ぎて、長時間過ぎてもう分かってないのよ。ほんで意味不明のこと言い出して、うん、フワちゃん大丈夫って言ったら質問なんでしたっけ、うん、って言って、やっぱそんなもう集中力がな、もう途切れてもってテンションだけは下げたらあかん思ったけど、フワちゃんもふわーってほんまになってもってフワちゃんできる子よでもそれでやっぱりその5時間っていうのはやっぱなかなかないことやんか、これは、うんうん、だずーっと早めに入ったやけど、ずーっとあれやわ、TBS におったわすごいなぁ、すごいよほんまに、まあ、なんとか別日になぁ、ほんまやったらな、ほんまやったらしたかったけどできなかったんや、まあ、なんとかなったんはなんとかなりましたけど、うん、そんな中今これ言いましたっけ、天然素材のね、うん、ビデオいっぱい持ってたんですけど、もう整理せなあかん思って、うん、DVD に全部落としていってるんですね、まあ、言ってたな、ほんまもう俺見てんねんけど全然思んないねんいやびっくりしてるわ、そらそやろう、もうなんかほんまみんな普通にさタバコ吸いながらインタビュー受けてるしさあかんな、あかんであれはほんま、あかんな、俺なんかこうもう今でも考えられないもん、タバコ吸いながらカメラに向かって輪っかポーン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 って当てていってるから腹立つな、腹立つでさ、カメラさん腹立つと思うで何も言わんとじーっとこうやって構えてくれてるけどさ、いやそのカメラに向かって輪っかパーン当ててんねんもん、これほんと申し訳ない、もうほんとある意味尖ってた時期でもあったし、尖ってたんでしょうけれど、なんかじゃあおもろいことやれ言われたらできへん自分らもね、そうおったりして、もうそういう態度でしかな、全然それをがビデオになってるっちゅうんやからちょっとゾッとするよね、ほんまにさ、これ見てて、うん、誰が笑ってたやろうなと思うぐらいの30分やね、ほんまに全部だから当時キャーキャー言ってくれてた子らがな、うん、だいぶ焼いたで、でもせやけど。今、56枚ぐらい焼いたから。すごいなぁ。もし見たいのあったら、もう集団コントなんか、ほんま、絶対思んないから。俺ないわ、見たいのないわ。たまにいじられるからな、ぐるなえとかで。そう。素材持ってるから。もう、それぐらいでええわ。もうなんか、変なゲームコーナーとかな。あって、うん、なんやろ、二丁目劇場でやってたようなゲームコーナーやって、もう、なんかもう全然面白くなかった。なんか客席から全員にこうボール投げられて、痛い痛いとか言って、ほんま痛ないのに、なんか痛い痛いとか言いながら、なんかやってるやつとか。なんか、なあ、ファンの子はキャキャ言ってくれて、その子らがいてるのにな、そうやね、もうそういうので調子乗ってんねん。そうやね、もうそこが全てや思ってんねんな。そう。ほんでもうなんか、恥ずかしい。うん。客席から出てきたりとかしてね、ほんで、キャー言われたりとかしてね。嬉しいねんね、嬉しいねんけど、なんかいいや、そんな顔してんねん。俺らが一番、なんか知らんけど。喋る気もあれへんみたいな、みんな最後のたまりで、こう、最後エンディングトークみたいな、目立つためにな、そんなスタイルをとって、子供やな。子供。ほんで、俺らだけみんなジーパンとか履いてんのに、俺らもカチッとしたスーツ、うん、ネクタイ締めて。ああ、目立つために。目立つために。ああ、やらしい。こ
こんな若造ほんまにもうえらいことやな思って、今でも焼けば焼くほどなんかもろなってきて、うん、もう何やろうな、あ逆にね、そうやで、逆にもうそういうびっくりした、東京大阪間のな、うん、新幹線で、うん、やべしサングラスつけとったでサングラスして東京大阪間しあれ乗ってたで、腹立つな、腹立つでそいつはほんまになんでやろう、知らん知らんがな、もらったんかな、サングラスかけてこうやって寝てる寝てるやつとか出てきたんよ、焼いたのかその DVD、いやいらない、し東京大阪間まだあのグリーンとかじゃない時、みんなに座って時に、ま、指定席の時や、しかもまだ新幹線だからタバコ吸えてる時や、あサングラスかけてタバコ吸うてんねん、尾崎やでほんまやなそんな映像が残ってるから、でも見てたらまあ面白いですけどもね、まあ懐かしい若さが面白い、ね、そうですね、今日はでも特に、今日はもう緊急特別企画もご用意されておりますので、うん、ちょっと楽しみにしていただけたらなというふうに思います、もう言っときましょうよ、今日スタジオにですね、うんうん、カラオケ機材が、うん、用意されておりまして、そう、今日も生放送、そう今日は生です、そしてスペシャル企画、緊急生中継生やからな、はい、おう、今日はなんと桑田弥助さんが来てくれるということで、もう今日はもう単独ライブやと、そして、この後グランドチャンピオン大会が怒られることが決定しました、単独ライブかグランドチャンピオン大会かどっちなんや、まあ、これはどっちでもいいんですけれどもどっちでもいいの、どっちでも構いませんが、うん、まあ、おそらくグランドチャンピオン大会になるんではないかと、最終的にはそういうような匂いがプンプンしてますね、うん、グランドチャンピオン大会という名の単独ライブですね、うん今なかなかライブできないですから、このタイトルで矢部助さんは行くよって言ったの、なんかオッケーでオッケーって言うたの、いいねって、いいねやろうっていうようなことをやったということは聞いてるんですけども、うん、だからどっちかにしてあげてほしいな、単独ライブか、そのグランドチャンピオン大会か、じゃあグランドチャンピオン大会ということにしましょうか、そんな簡単に決めてええの、どっちでもいいって言われました、じゃあ取ってええねや単独ライブは、単独ライブグランドチャンピオン大会です。正式名は。何ですか？単独ライブのタイトルがグランドチャンピオン大会。あ、そうなの？はい。桑田弥助単独ライブ、うんうん、グランドチャンピオン大会、うん、ボリューム1です。弥助さんはグランドチャンピオン大会、グランドチャンピオンなんやったっけ？グランドチャンピオンになったんやったっけ？いや、なってないです。チャンピオンです。なってないの？まだなってないです。あで、グランドチャンピオン大会に今夜。なるん。出場。出場されるんです。出場権は持ってるということ。なるほど。はい。なれるかどうか。はい。真のグランドチャンピオンになれるのかという。うん。ことを今日生放送でやるやないかと。いうことに相なりましてですね。まあなあ、ちょっと、これ生やからね。普段桑田弥助さんも寝てるそうです。いやいや。この時間。それをちゃんと喉もしっかり合わせて、うん、調整して単独ライブやってくれるってことですか。家出てくる時間一番睡魔きつかったみたいよ矢部助さん、そういう時はなんか辛いガムを食べるそうです、桑田矢部助さんガム派だと聞いてます。あ、そう。はい。俺なんか矢部助さん今奥さんにね、はい、ええ、行ってきますって言ってってんて、はいはいはい、お風呂入ってはってんて奥さん、はい、で行ってきますって言ったら、はい、多分シャワーの音でよく聞こえへんかったから、うんうん、おやすみなさいって言われて、もう寝てる、ね、部屋で寝てるって思われてん、ええ、でもそんな桑田弥助さんが単独ライブ、うん、ボリューム1、ボリューム1をやられるということですから、次につながるみたいな言い方して今からですね、うん、弥助さんに歌ってもらいたい、うん、歌、これ、緊急大募集します。リスナーの皆さんに。これを桑田弥助さんに歌ってほしいという、リクエスト曲ですね、うん、を募集したいと思います。桑田佳祐さんの歌なら何でも歌える。
矢部助さん、矢部助さんは何でも、うん、何でもまあ歌われんのもあるかもしれんけどな、時々ミスター・チルドレン、ああね、そうやなっていうことも考えられます、時々ミスター・チルドレン、いいね、桑田時々チルドレンということで、それも奇跡の星になってもある奇跡の星の場合は僕も歌いますどっちで、審査員なんですけどね、今日審査員やらせてもらえる桜井さんで、どっちがいいですか、さっき歌いだそうですか、カラオケプライベートで歌うときは俺あの桜井さんやね、で原口あきまさが、なるほどなるほど、桑田さんやってくれて、めっちゃ気持ちいいね、ほんま。はい、合わせてくれ。まあ、どっちでも大丈夫です。うん。おそらく。奇跡の星来たら、ね。来た場合はですね。それでもリクエストによりますから。うん。まあ、審査員は僕なんで、いろいろもしかしたらこう、パンポンパンポン、こう、切っていくかもわかりませんので、止めてしまうかもわかりません。それは矢部助さん、いつも嫌がってはるやんか。そうなんですよね。まあ、単独ライブやからね、止められるのは本当は。そらそうよ。よっぽどのハプニングない限り。嫌でしょうけれども。うん。理由があったらええねんけどね。審査委員長がいるという。うん。単独ライブに。なぜ止められたかなぜ止められたか理由があったらええねんけど。でもいっぱいやっぱ聞きたいんじゃないですか、矢野助さんの歌を。ノリで止めてほしくない。なんか、止めるノリ。みたいなんで、うん、止めてほしくない。でもライブってやっぱノリが大事やし。歌う方のね。うん。ライブってやっぱ止める、今止める方のノリの話してる。止める方もノリで、ノリが大事やしね。そういう部分では。うん。だいっぱいリクエストいただいた方がありがたいというふうに思います。矢部助さん、来はったら歌いはるでしょうね。そうですね。うん。メールアドレスですけども、うん、言うときましょう。nn@allnightnippon.com、nn@allnightnippon.com。はい。そしてファックスも同時に、応援ファックスと募集しております。ファックス番号です。0570-021242、0570-021242。あ、もう早速かかってきてますね、応援ファックスの方も。すげえ、はい。うわ、生っていう感じやね。はい。でもこれは消せるんでね。消えた消えた、グランドチャンピオン大会に向けて、桑田矢部助さんへのリクエスト曲、お待ちしております、どんどんください、はい、さあ今日はもう緊急特別生放送ということでございますので、うん、あれこれまだクレジット読んでないですね、読んでないです、これからですね、行きましょうか、ナイティナイのオールナイトニッポン、この番組は FOD 防衛省日本外資高須クリニック以上各種の協賛で東京千代田区有楽町日本放送キーステーションに全国36局ネットでお送りします、はい、では曲行きましょう、はい、スマップでバンバンバカンス、番組ではあなたからのメールをお待ちしております、受付メールアドレスは nn@allnightnippon.com、 nn@allnightnippon.com、 番組公式ツイッターアカウントは全てアルファベットで @99ANN、 ツイッターではハッシュタグ 99ANN をつけてツイートしてください、99はカタカナ、 ANN はアルファベットです、99のオールナイトニッポン、日本放送をキーステーションに全国36局ネットで放送中、ナイティナインのオールナイトニッポン、さあメールいただいております、兵庫県のラジオネーム、はい、だいぶ強い大仏さんからいただきました、はい、矢部助さんの単独ライブとても楽しみです、うん、鉢巻きにサイリウム準備バッチリです、こういうご時世ですから、ある意味ね、こう家で、ラジオ聞きながら、ライブ楽しんでいただけるみたいですよ。そういう形になるのか。なかなか会場までね、見に行けるっていうことがなかなかできないことが多いのでね、ライブ。楽しんでいただけたら。はい、と思いますよ、本当に。はい。千代田区ペンネーム、スペシャルウィーク。今日は久々の生放送ということで、舞い上がってしまったのですが、うん、特別企画の内容がごちゃごちゃしすぎてて全然理解できなかったのではいはい、はい、再度ゆっくり最初から説明していただいてもよろしいでしょうか、今日はししまった、緊急特別企画、生中継、生やからね、桑田矢部助、はい、
単独ライブ、うん、グランドチャンピオン大会、うん、ボリューム1です。正式タイトルはそうなります。タイトル言っただけですけどもね、はい、でリクエスト募集すると、それはもう皆さんからリクエストで、やべすけに歌ってほしい、いや歌ってほしいリクエスト曲を、うん、募集します、うん、そして、完走できるかどうか分かりませんので、うん、応援ファックスもいただくようにしております。ファックス番号をもう一度言うときましょうか。ファックス番号 0570-02-1242 の方です。はい、こちらはあの応援コメントのみにしてください。リクエストは全部 nn@orinet.nippon.com までお願いします。もうじゃんじゃんねファックス、来てるみたいですけれども、はい、もう大丈夫です。ありがとうございます。これで分かっていただけたでしょうか、今日の趣旨は。いや、もう分かったでしょ。はい、大丈夫でしょう。これで行こうやないかと、はい、いうふうに思っております。はい、ボリューム1ですから、これからもうどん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 、うん、ねえ、全国にはもっとグランドチャンピオンがいるでしょうし、うん、そういう人がまたいつか一度今日は来ないのかな。全国のグランドチャンピオンは、そうですね、募集もかけてませんのでね。今日来ないのね。はい、緊急ですから。でもグランドチャンピオン大会なの、ね、今日はグランドチャンピオン大会です。はい。うん、はい。もう今日来たよ、ファックス。ファックス来ましたよ。懐かしいファックス。ファックス。ファックス、久しぶり触りました。はい、愛知県。ペンネーム、アボカドマカロン。矢部助さん、生放送での歌声楽しみです。頑張ってください。はい。ちょっとほら、かしこい、セロテープありますか。ほんま、応援ファックスや。嬉しいでしょ、こうやって生でやって、うん、こうやってね、ファックス送ってきてくれたら、こんな嬉しいことはないですよ。でも、一通だけやったら貼るのやめへん。いや、ほら、今一通だけ貼るのやめへん。いやいや、恥ずかしいやんか、一通だけ。貼っとった方がいいですよ、こういうのは。本当に。あんたよりに貼ってるし。矢部助さん。いや、球とか見づらいかなと思いましてね、ちょっといろいろ。一枚だけ。いや、すごかったよ。今、じゃんじゃん来てますよ。本当？はい。今は一枚紹介できる。じゃんじゃんって言ってから三浦氏がなんか押したよ。ボタンポンって押したよ。いや、これ今かかってるんです、ほんまに。これ？どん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 来てますから。応援の？はい、うん、そう。ちゃんと走り切れるかどうか、最後まで歌い切れるかどうか、うん、この喉との戦いにもなってきますからね。なんせ。まあまあ、そう、何曲歌おうかやね。単独ですからね。一人ですから。うん、うん、もうだいぶしんどいとは思いますよ。いや、単独ライブもうガチでやったら多分しんどいと持たないんじゃないですかね。ちゃんと歌いたいのが来ればいいんですけどね、うん、そういうことでもないかも分かりませんし、まあ、リクエストやからね。そうなんです。うん、これはリクエストで、これをぜひ聞きたいっていうのをみんな送ってきますから、うん、もしかしたら桑田さんだけじゃないっていうのもありますからね。いやいや、桑田さんの曲は何でも歌えるって言ったから、はい、一応桑田さんのサザンとかね。サザン縛りにしますか、桑田佳祐さん、はい、桑田バンド。はい。でもそこはノリでね、の、行く感じで。やっぱでもノリで米津玄師とか来られた俺。レモンノリでレモン俺。大丈夫かな、矢部助。大丈夫でしょ。だってグランドチャンピオン大会に出場する人がレモン歌われへんかったらこんな恥ずかしいことないですよ。実際。でもやっぱり、矢部助でグランドチャンピオンになってるからね。はい。なってるからねって言ってもたけどね。矢部助で来てるから、やっぱり米津玄師さん、うん。まだグランドチャンピオンにはなってないですよ。チャンピオンにはなりましたけど。チャンピオンになったんで、もう説明してくれます？僕の今の。チャンピオンだから。チャンピオン。矢部助は、チャンピオン。10週勝ち抜いてチャンピオンになられたじゃないですか、うん。だからグランドチャンピオン大会への出場権を得たんです。で、今日、出場するんですか、ね、まさにグランドチャンピオン大会が行われることになりました。急遽。うん。ここで優勝すれば、真のグランドチャンピオンとなります。なるほど。はい。じゃあ対戦相手がいるんですね。いや、いないんですよ。それはだ緊急だから、そんなん。で、対戦相手いないと成立するのかなって思うんですね。はい。普通に考えるとね。はい、ええ。だそこを、やっぱ矢部助本人が理解してないと、はい。なんか今回難しいんじゃないかと思う。でももうこうやってね、OMAX も来てるわけですから。一通だけね。これはもう、やる、
やりきるしかないですね。一通だけちょっと斜めに貼られ、なんか傾いて貼られてますけども。これ一通だけ。いや、まだまだ来ると思いますよ、本当に。応援ファックスは。まだ始まってないから。なんか嘘ついてません？何の嘘ですか？いや、これ本当に、本当にたくさん来てるんですか？本当にたくさん来てます。本当に。じゃあ見せてほしいな。いや、音は分かったよ。その、プルルは分かったけども、本当にたくさん来ているのか、応援ファックスが。はい、ただこの、今、お家にファックスある人が少ないんでね。まあまあ、来ました。もうね。ああ、来た。いや、普通。はい。来ましたよ。桑田矢部介さん、頑張れ。一回も、勢い余ってグランドチャンピオンって書いたんですけど、グランド一回消してます。まだチャンピオンですね。中野区の、春五郎丸さんからいただきましたよ。春五郎丸は、いや、これありがたいねんけど、二回目にバーって、ファックス来ましたって言って、普通、束で持ってけえへん。なんで一枚ずつ、応援ファックスってくんの？あ、三回目来た。これは筆ペンで書かれてますよ。純五郎丸さん。まだ来ました。三枚目や。3枚。じゃあ今1枚をくしゃくしゃ音を立ててるだけやんか。広島県からです。あ、遠いところ。ラジオネームも、いつも挑戦相手のことを気遣う矢部助さんが大好きです。歌やめないでね、優しいです、頑張って矢部助さん。こう、ああ、似顔絵なんかもね、書いてくれて、ああ、嬉しいわ。嬉しいですよね、もうこういうの、ね、こういうのはもう、うん、なくなってるやん、セロハンテープ。セロハンテープちょっとね、あれですけど、今こうやってたくさんの方が応援してくれております。なんで1枚、今計3枚ファックス来てるんですけど、はい、なんで1枚目のファックスにかぶせて3枚目のファックスを貼ったの？三浦 D の Q が見えにくいので、はい、ちょっとああいう形の貼り方、 ラジオやのにさせていただきましたけど、ね、からへん。こんだけの方々が応援してくれてるということなんですけども、3枚だけか。まだまだ来ますよ、そら。いや、もうまだまだ来ますけども。いや、さすがにもうちょっと束で、うわーって来てくれんのかなーと思ったけどね。どうですか、もう。ファックス届くの時間がかもうないですって。猛暑ですしね。猛暑ですし、ちょっと。もうないですってめっちゃ手振ってるやん。今、ご自宅の方にファックスある方が少ないので、例えばコンビニ。コンビニまで行ってんのね。走ったりとか、そういうことをしてくれてるのでね。うん、また、まあ、数枚は来るとは思いますけれども、うん、こうやって送ってくれてるっていうことはありがたいな、というふうに思いますけども。いやもうどうですか、もう、チャンピオン大会始めますか。いやいや、もう初めてんちゃう。もう俺のフリートークええわ。いや、いらないですか。もうこの流れ、もうこの流れやったらもうなんか、プツンって切ってしまうから。なるほど。もう行ってしまった。行ってしまった方がいいですか。いいんちゃう。なるほど。うん。じゃあこの後いよいよ、チャンピオン登場、桑田矢部助さん、グランドチャンピオン大会に挑戦です。テンション下がりはるんちゃうかな。日本放送をキーステーションに全国36局ネットで放送中、ナインティナインのオールナイトニッポン。日本放送をキーステーションに全国36局ネットで放送中、ナインティナインのオールナイトニッポン。緊急生中継、桑田矢部助単独ライブグランドチャンピオン大会ボリューム1! Ladies and gentlemen, and boys and girls, Master of Ceremony 兼審査委員長の高志岡村です。どうもありがとうございます。さあ、そして、もう、目の前には、もう来てくれております。紹介させていただきましょう。我らが、桑田矢部助さんでーす。こんばんはー、生矢部助だよー。生助だよー。ありがとねー。生だから生助だよー。生矢部助だよー。生助生助ってなんか、やめて。ちょっとなんかやらしい。
さあどうでしょうか、今日は生放送ということでわざわざお越しいただきましたですけれども、いやちょっとね、単独ライブで、ね、しかもグランドチャンピオン大会ということで、はい、困ってるよ今日開催されるっていうのはいつ知りましたですか。さっきだよそうですね、さっきですよ、さっき、まあ、急遽決まったということで、パニックってるよ。でもここはもうとにかく歌い切るということが一番大事だと思います。来たからにはね。そうですね、来たからにはグランドチャンピオンになっちゃうよ。そうですね、今日、グランドチャンピオンになれるかと、いうことなんですけれども、今はチャンピオンですけれどもチャンピオンとしての意気込み聞かせてください。もちろんグランドチャンピオンを狙ってるんだけども、はい、対戦相手がいないということ で、 そうです、ね、非常に困っている。それだからもう今や誰と戦えばいいの、己との戦いということになりますけれども、矢部助と戦う、矢部助が己との戦いに勝てるかどうかということにかかってまいりました。やってみるよ、やってみてよ、やってみちゃうよ。さあ今回のこのあのコンサートなんですけれども、せめてライブにしなさい、はい、せめてライブ、単独ライブって言いなさい。今回の単独ライブという名のコンサートなんですけれども第一交渉さんの協力でですね、カラオケライブダムがスタジオに用意されております。第一交渉さんありがとう、第一交渉最高だよ、このありがとね、最高の機材を使ってグランドチャンピオン大会、大昔、CM やらせてもらったよね、ありがとうございます、ありがとね、その説はありがとね、ありがとね、本当に覚えてるよ。さあ矢部助さん、はい、いろいろリクエストはもうバンバン入ってきてるんですけど、あ、心の準備いかがでしょうか。まだ分かってないっていうので、はい、緊張感がすごいあるよね。そうですね、すごく、はい、いつもは何歌うかね、分かってて矢部助さんで、そうですね、軽くね練習もね、そうそう、されてありますけども、ちょっと緊張感あります。さすがの生放送ということで、うん、こちらメール、東京都のブリトザブトン、団からいただきました質問ですが、本日審査員にハリスナオさんはいらっしゃいますか。いらっしゃらないですね、僕一人が審査することになっておりますので、うん、審査委員長だけやもんね。そうですね、審査委員長兼マスターオブセレモニーということでございますので、うん、さあどうでしょうか、一曲いきますか。そしたらいつでもいいよ、もうリクエスト来てます。はい、もうちょっと三浦さんこっち出してくれないと見えない、ファックスで全然見えない、ディレクターが見えない、ファックスでごめんなさいね、こんなとこ入っちゃって、ファックス剥がしたらええやん。もうこれ何すか、自分で貼ったんでしょって、そういう言い方、パーソナリティに向かってこうしてくれたらいいんだけど、僕もこうするから、僕も体傾けるから、見える、お互い向けながらやろう、うん、さあ今日一人目の矢部助さん、なんだろうね、何の曲かな、リクエスト曲、うん、発表したいと思います。いいよ、ラジオネーム渋子さん、兵庫県の方からです、うん、チャンピオンにボディスペシャル2を歌ってほしいです。懐かしいよね。さあ今かよちゃんがボディスペシャル2必死のパッチで入れてくれております、うん、さあ、はい、矢部助さんステージの方へお願いします。行ってくるよ。ミラーボールも用意されております、大きめの、小さめのやつもそこにありますし、そこにハンガーもあります。ハンガーはいらないよ、今日何でもありますから。さあそれではかかった瞬間から大会始まりますんで、オッケーだよ、お願いいたします。みんな応援よろしくね。こっからやけどな、よかったんじゃないですか、乗ってくんのこっからやねんけどな、よかったんじゃないですか。
なかなか。よかったら、鳴らさんでええんちゃうかな。ちょっと、下ネタに聞こえたんで。じゃあ、何が何が下ネタには僕もうちょっと敏感になってるんで。違う違う、セクシーな歌やね。そういう、はい。ちょっとそう感じた自分もいたんで。まあでも、声の調子はいいんじゃないかな、というふうに思いましたけど、まあ、いかがですか歌ってみて。いや、正直ちょっと、ガラガラのとことか、はい、ええ感じやな。はい。高いとこもちょっとこう、なんかね、ぼやかすような感じで。うん。ファルセットでしょ？ファルセットって言うんですか？コルセットっていうのか分かんない。コルセットはないよ、歌に。コルセットあったら、それもなかなかええ感じにスーッと出てたんじゃないかな。そうそう、ええ感じ。これは高得点。今日いけるかも。ええ。出るんじゃないですか？対戦相手によるけどね。これは、対戦相手が誰かやけど。グランドチャンピオン大会が見えてきたんじゃないですか？ちょ、会話してくれへん、ちゃんと。何すか？会話して、今一人一人喋ってんのよ。はいはいはい、はい。どう見ても、ええ、ラジオやどうしました？じゃ、相手によるけどね。相手はもう今日言いましたよ。あの、五木ひろしさんぐらい、例えばね。はいはいはい、はい。五木ひろしさんぐらい、もう、強敵でプロの人やったら、矢部助やばいと思う。はい。で、相手によるよ、ね。でも言いましたよ。今日の相手は誰かっていうのは、もう自分自身だと。自分自身との戦いだと。それでないと打ち勝てないと。出場者いないのね。いない。一人だ。さあ、それでは二人目の挑戦者です。モチベーションがね。あ、矢部助さんです。ありがとうねリクエスト曲、来ております。何でもいいよ。愛知県のラジオネーム、ラジオネームさんから来ました。ラジオネームさん。はい。愛知県ラジオネーム、ラジオネームさんから来ました。思い過ごしも、恋のうち。おぉ。来ましたよ。これはいいんじゃないですか。これは高得点狙えますよ。いいね。置きに行くのはやめてくださいよ。置きに行かず。楽しんでられないね。俺って直るなんかぐちゃぐちゃってなった。今ぐちゃぐちゃってなった。めっちゃええとこやな。今なんかぐちゃぐちゃってなった途中。ぐちゃぐちゃなってない。ちゃんと、ね、ちゃんと歌詞終えてたやん。今途中ぐちゃぐちゃってなってね。ぐちゃぐちゃなってないよ。聞いてたね。ぐちゃぐちゃってなってね。歌えてなかった俺。うん、ぐちゃぐちゃってなった今。一箇所。うわ、こっからこう。ぐちゃぐちゃってなったとこ、自分でちょっとわかるでしょ。ぐちゃぐちゃなってないからわからへんねん。ぐちゃぐちゃってなったね、今。止められた理由が。ぐちゃぐちゃってなったのよ。あ、噛んだっていうこと？甘噛みというか、なんかぐちゃぐちゃってなったね。なったね。ぐちゃぐちゃ。それで止められた、それで止められたら、俺もこの先、なんやろな。ちょっとぐちゃっとしたね。もうカラオケできへんかもね。いや、これはね、やるし、うん、グランドチャンピオン大会ですから、うん、そう簡単ではないんですよ。あ、これが、いつもの大会やったら、いや、それも全然そのまま普通にスルーしていきますけど、難しいな。これ、先ほども言いましたように、グランドチャンピオン大会ですから、厳しく審査されます、これは。ちょ、審査委員長、一個いいかな。何でしょう。桑田さんって、はい、まあ、矢部助って、はい、やっぱちょっとこう、癖のある歌い方なんですよ。はいはいはい、それが魅力なんですけども。だからそのぐしゃぐしゃっていうとこは、うん、その癖かもしれない。あ、癖を出したってことですか？出したというか、うん、そう、そうね。なるほど。桑田矢部助って言ってるぐらいやからな。うん、僕はもうやっぱちょっとその、うん、そういう癖と受け取らなかったっていうのがね。いや、それ癖として受け取ってくれないと、このグランドチャンピオン大会はちょっと、厳しいかも。中止にした方がいいかもしれない。ただ、矢部助さん。はい。応援ファックス、続々と来ております。ありがとうねファックスネーム、トンペイさん。はい、久しぶりの生放送、嬉しすぎて涙出ました。桑田矢部助さん、喉飴舐めて頑張ってください。チャンピオンやめないでねって書いてあります。ありがとうねありがとうねちょっと、オーガ。やめないよ。こっち来てちょっと貼ってくれ。矢部助チャンピオンやめないよ。こっちがもう見えなくなるから。やっと4枚目のファックスや。もう1枚来てます。あ、5枚目。はい。ファックスネーム、だるまさんがコロンボさんからいただきました。先日、フォレストパークメロンの森からメロンが届きました。家族で美味しくいただきました。本当にありがとうございます。ファックスで失礼いたしました。お礼のね、お礼ファックスもいただきましたですよ。メロンに、
対してやんな。これはありがたいですよ。どんどん来ております。うん、さあ矢部助にファックスちょうだい。あ、これ、リクエスト曲来ましたよ。3人目のチャレンジャー。お。矢部助さんです。わかってたよ。さあ、なんと早くもですか、これ。早くもということですか？どういうこと？栃木県のラジオネーム、アラさんから、奇跡の星お願いいたしますということでございます。そら、そらな、言ってもたら来るわ。これ来ましたよ。どっちですか？どっちが先ですか？桜井さんが先で、はい。桑田さんが後です。じゃあ、私が先に歌い出すってことですね。桜井さん、はい。やりますか？はい。どこ、どこ行ったの？やりましたですね。ちょっと待てよ。はい、気持ちよかったです。お前普通にカラオケしたいだけやないか。はい。今の。これはもう。あとあんだけ歌う前言うたのに、桜井さん、桑田さん逆やね。出なかったんです。出なかったんで、こっちのマシンがちょっと。歌詞が出へんかった。出てこなかったんで、ちょっと遅れて出てきたんで、びっくりしてちょっと止まってしまったんですけども。まあ、ことなきを得たんじゃないかなと。あと、まさかの、こんな形で対戦相手が現るというね。これはでも、なかなか良かったんじゃないでしょうか。高得点狙えたんじゃないでしょうか。いかがでしたか？歌ってみて。いや、まさか、桑田矢部助で、桜井さん歌うとは思わへんかったから。まあ、時々ね、ミスターチードレンということもありましたですからね。そして、またもやファックスいただいております。神奈川県のギリギリ、バブルさん。矢部助さんの生歌を聴くことができるなんて、お耳が幸せすぎますと。ありがとうね。リクエスト曲は六甲おろしでお願いしますと。これね、ファックスではちょっと残念ながら、リクエスト曲募集しておりませんので、六甲おろしは歌えないんですけれども。さあ、また来ましたですよ。すごいな。ほんま単独ライブになってるな。これは、これは普通のメールですか。あ、普通のメールですね。新潟県のラジオネーム、はい、サービスタイム、受験勉強中の高校3年生男子ですと、うん、僕はなぜおじさんのカラオケデュエットを2020年の夏真夏の真夜中に聴いているのでしょうかと、うん、ね、ありがとうね、ありがとうね、ありがとう。ちょっと息抜きにもなればね。そうね、ちょっとね。我々嬉しいけどもね。小一時間ぐらいね、休憩してね、おじさんのカラオケを聞くのもね、うん、また頭がリフレッシュしていいんじゃないかな、というふうに思いますけれども。はい。おっと！リクエスト曲来てしまいました。来た。さあ、続いての挑戦者。誰だ？桑田矢部助さんです。ありがとうね。旭川市の、ラジオネーム森生子さんからいただきました。今度こそ最後まで聞きたい涙のキス。あ、張り切っていい、ね、どうぞ。これはちょっと、これは季節的にもいいよね。ちょっとどうしました。喉、うん、喉、お茶飲んで。もうね、カスカスやわ。一旦 CM です。やべすけ、喉カスカスやわ。さあ、喉がやっぱり。ここは応援ファックス募集しております。お願いします。番組ではあなたからのメールをお待ちしております。受付メールアドレスは nn@allnightnippon.com、nn@allnightnippon.com。 番組公式ツイッターアカウントはすべてアルファベットで @99ANN。 ツイッターではハッシュタグ 99ANN をつけてツイートしてください。99はカタカナ、 ANN はアルファベットです。99のオールナイトニッポン。さあ、ファックスメールともにたくさんいただいております。ありがとうね。これ確認取れてないんですが、アッコさんのモノマネをしていますミスターシャチホコです。桑田矢部助さんへのリクエストですが、一緒に奇跡の星歌いたいです。今ちょうど歌われておりましたが、汗、本物かどうか確認は取れてないんですが、本物かもわかりません。うまいもんな、社長子な。東京都ラジオネーム、寝ても覚めてもダメ人間。矢部助さん、こちらオンラインアリーナ席めちゃくちゃ盛り上がっておりますと。みんなはしゃぎすぎて、水を床にこぼしまくっています。盛り上がっておりますね。
福島県、ラジオネームあるある、矢部介さんの歌生で聞くとものすごく痺れてしまいました、うん、今年のグランドチャンピオンは矢部介さんしかいないと思いますと、もう皆さん確信してる。ありがとうね。見てください矢部介さん、ファックス来た、こんなに来てますよ、汚い字で、いや汚い、汚い字は結構な枚数ですね、まあ、そうね、応援ファックスやもんな。大分県の、マヨネーズさんから、矢部介さんのボディスペシャル2、素晴らしかったです。この調子で頑張ってくださいと。大河、何ぼーっとしてんだお前は。張っていくんだよ。いや、もう、はらんでええよ。ファックスネーム、黄色いパーカー、桑田矢部介さん、いや、チャンピオン、己に負けず頑張ってくださいと。リクエスト曲はサザンオールスターズで愛と欲望の日々お願いします。まあ、ファックスではね。愛と欲望の日々だな。ファックスでは残念ながらリクエストね、貼っといてください。ええやんか。なんであかんのファックスは。理由がわからへんのよ。これは北海道帯広市の、北海道から。GB からです。矢部介さん頑張って、あなたの歌声は世界の希望です。細い鉛筆で書いてくれております。ね、薄いな。薄いですよ。薄めのやつで、ね。薄いな。貼っといてください。はい、なんかわかんないですけど、ベーだけ来てます。ファックスで。ベーだけ来てます。これ貼っといてください。悪ふざけやんか。で、たくさんの応援ファックス、ね、これ来てますから。ベーだけのって、払んでええファックスやで。頑張れ。ありがとうございます。いやいや、もう、元気もらいましたよ。お、矢部介さん、レモン。レモン挑戦してみますか、一度。レモン米津刑事の。米津、ちょっと番外編になりますけど、これは安心してください。あの、審査の対象には入りません。別に、どっちでもええ、それは。審査の対象には入りませんので。レモン、俺歌ったことないから歌ってみようかな。はい、米津玄師さんの、レモン。入り口が見えてない。どんなんやったっけ。まあ、かけてみよう。タララララです。そそらそそ。そそらそそ。みそ、みそはそそ。そそらそそ。めちゃくちゃやろ、それ。そそらそそでいけると思う。あ、ありました。てててて、そうです。ててててやんな。そうです。レモンの匂い、あるあるやるまでは帰れない。オーケー、レモン。どうでしょうか、全国の皆さん、レモンの香りしましたでしょうか。違う違う違う。なんで生放送で歌わしたん。レモンを。あんなに声の出てないレモン初めて。ちっちゃいレモンでしたけれども。あとさ、はい、お前導くよな。お前ちっちゃい声で。ちょっとね。導くよな。ちょっと導いてみました。ちょっと違かったんで。いや、違う違う。思ってるレモンと。よう知らんから。デコボコのレモンやったんで。こんなん、あかんよ、全国放送で流したら。失礼な。オーガ何笑ってんだよ、お前。自分とこのタレントのレモン聞いて何ゲラゲラ笑ってんだ。レモンのほんま切り方薄いレモンやで、これどうですかキングヌー番外編、いやもうあかんあかん。もう俺ほんま全く分からへんの。俺の歌い方の姿勢で分かったやろ。もうこうやってもう必死にさ腰引いてさ、腰を引くからダメなんじゃないですか。こうピーンと立ったら、じゃあ、ね、すごい効かな、メロディー効かな効かなって思ったら腰引けてくんねん、こうやって。だからこんなん生放送で使ったらあかんって。キングヌー行きますか。おっさんのカラオケの練習。キングヌー、キングヌーってどんな、キングヌー歌い出しね、でなんか言うて、なんか時、なんか時には誰かを知らず知らずのうちに傷つけ、あかんで、もうそれあかんで。でも今のでいいんですよ、今ぐらいの。それあかんって。今のレモンぐらいでいくと、怖い怖い、いけます。すぐ来ますよ。時には誰かを知らず知らずのうちに傷ついて、俺も傷ついてるから。俺が一番傷ついてるから。これは難しいんですよ。めっちゃ難しいよ、これ。これはね、歌える人は少ないんですよ。これ知ってても難しい歌。これ知っててもね、歌えるような歌じゃないんですよ、これは。これを生放送で、はい、電波でやったら失礼。これはもう本当にもう失礼極まりない。
恥じる。本当に恥じる。これはもう。あかんで。さあ、続いての挑戦者。頼むで、もう、やべすけだなっていう曲お願い。今日最後の挑戦者となります。来た。最後の挑戦者。はい。桑田やべすけさんです。だろうね。ずっとだからね。名古屋市の安丸さんからいただきました、うん。久しぶりの生放送嬉しいです。リクエストは、サザンオールスターズの、みんなの歌です。あ、みんなの歌ね。これは、懐かしいね。張り切って、歌っていただきましょう。今日最後のチャレンジとなります。さあ、グランドチャンピオンになれるんでしょうか。かすれ声が、いい方に出ればいいな。街並みはブー。いや、素晴らしかったです。お前歌ってもてんな。はい、お前やべすけなってもてんな。みんなの歌なんでこれだよ。違う、みんなの歌という曲や。みんなで歌うんじゃないね。これみんなで歌った方がいいんじゃないかと、いうことで。うわ、懐かしい。アウトデラックス見たな。歌わせていただきました。よかったんじゃないでしょうか、最後。いい感じにまとまったんではないかなと。いや、もう、こんな枯れる思わへんかった、俺。応援ファックスも本当にたくさん今日いただきました。言われんでも戻るわ。三浦氏。これは愛知県の方ですね。東北自動車道さん、桑田やべすけさん、夜中ですが、頑張れやべすけ、桑田やべすけ最高。ラジオネームタク、新潟県。ファックスめっちゃ来てるやん。ファックス来てますよ。めちゃくちゃ来てますよ。ファックスなんか募集してるのうちだけですからね。おい、みんな本気で少ないって言ってただけちゃうから、ありがとうね。てください。神奈川県のラジオネーム、タンポポさんからいただきました。やべすけさんの涙のキス最高でした。昔の彼氏との甘いキスを思い出しました。という。そんなに？そんなに？たくさんのファックス本当いただきました。ありがとうございます。ありがとうね。これはもう、やっぱり生やとこれぐらい、ファックスもね、送ってきてくる。もうね、いろんな今メールがね、失っております。たくさんのメールとたくさんのファックスで、あれですけれども、もう何が何やら出てきましたか。なんかちょっと今一枚、急に増えたからな。はい、ファックスメールが高知県の、りょうたん、メールでいただきました、うん、最後に、チャンピオンのファックスのモノマネが聞きたいですと。うわ、懐かしい。まだ一番懐かしいやつ。ファックスのモノマネ、ぜひ最後の最後に、うん、それでは、桑田やべすけさん、ファックス、お願いします。この後結果発表。さあ、メール紹介しておきましょう、はい、旭川市、森真奈子さんからいただきました、うん、矢部助さんの薄いレモン感動しました。一生懸命さが響きました。薄かったよな。酸っぱいです。首締まる感じがします。痛い、聞いてて痛いです。耳と心が悲鳴を上げています。青春をありがとう。ラジオネーム背番号610、参加いただきました。素晴らしい大会でした、グランドチャンピオンはレモンを熱唱した桑田やべすけさんに一票を入れさせていただきます。非常にありがたいんですけども、これは投票制ではありませんので、審査委員長が決めることですので、申し訳ございません。一票入れることができません。ありがたいね。神奈川県ギリギリバブルからいただきました。これファックスです。299のオールナイトニッポン、今日の優勝商品は何なのでしょうか。喉、うん、チンコを飛ばしながら頑張る矢部助さんに素敵な商品を差し上げてほしいです。いや、ということ。飛んだ、俺半分飛んだと思う今日。確かにこの商品をね用意してなかったので、
タクノさんからメロンが送られるということで、またメロン、タクノさんとあそこのメロン屋さんがもうズブズブの関係ですので、言えばすぐ、ま、多分また持っていただけると、はい、思われるので、もし、矢部さんが優勝された場合、いや、矢部助さんが優勝された場合は、メロン、いただけるという運びになっております。あと小川もうええでファックスもそんな、ま、マジでたくさんマジでやらもう小川大丈夫、たくさん払いましたですね。十分十分もう分これは本当に、あもうこんなにあのファックス来たことはなかったですけどもやっぱり緊急企画でしたのでたくさんの方がね、そしてまあお休みで、家に、まあ、お盆っていうね、いる方もたくさんおられたということなんでしょうけども、うん、本当にありがたいです。さ あ, あいよいよですけれども、これはもう結果発表になるんでしょうか。そや結果発表や。そうですね、グランドチャンピオン大会やったからな。そうですね、真のグランドチャンピオンになれるのかどうか、うん、それでは、審査結果発表させていただきたいと思います。今夜のグランドチャンピオン大会勝者は桑田佑介。ありがとうね、みんなのおかげだよ、サンキューね。なんとこれで真のグランドチャンピオン、になりました。おめでとうございます。今のお気持ちをお聞かせください。最高だよ。グランドチャンピオン取れると思ってましたか。正直思ってたよ。メロンもね獲得されました。タクノさんが急いで、メロン屋さんと交渉してメロン一ついただけると思います。お子さんもねメロン、メロンは大好きやから助かるよ。はい、来週か再来週ぐらいにメロンタクノさんが持ってくれると思いますけども、なんと来週から通常コーナーに戻ります。グランドチャンピオンですがまた一から、一般参加になります。ちょっとよくわかんないですけどね一般参加という表現がちょっとわかんないです、はい。一応もうグランドチャンピオン大会以上はもうないので。グランドチャンピオンだよね。グランドチャンピオンです。矢部助はね、はい。もうグランドチャンピオンで一回これ、もう終わりますので、グランドチャンピオンになったという事実があって、来週から普通に戻ります。わかったよー。通常コーナーに戻ります。来週は負ければ即引退、リスナー VS 桑田矢部助歌うま最終決戦。このコーナーでは桑田矢部助さんに勝てる自信があるという勇気あるリスナー出場者をお待ちしております。メールの件名のところに桑田矢部助に挑戦と書いた上で住所、氏名、年齢、電話番号、そして得意な歌を書いた上で、nn@allnet.com nn@allnet.com までお願いします。もしかしたらね、あのミスター社長校もほんまやったみたいなんで、もしかしたらそういう過去にグランドチャンピオンだった人たちが挑戦してくる可能性もあると思いますので。ミスター社長子は過去にグランドチャンピオンやったんですか。だったということをなんか聞いたこともあります。本当かどうかちょっとわからないんですが、あじゃあ確定してから言ってください放送中はね。おそらくそうなんじゃないかというふうに思われますけど、そういう方がどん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 挑戦してくるかもわかりませんので、皆さんのチャレンジ、お待ちしております。最後にグランドチャンピオンから一言お願いします。矢部助は桑田矢部助やめないよ、やめないでね、やめないよ。ナイティナインのオールナイトニッポン、悪い人の夢。はい、さあ、まずはですね杉並区のダラスマブスからいただきました。夢見ました。岡村さんがあのドラマの影響を受けていました。私が彼女に誠心誠意尽くしたのはいずれお付き合いできると信じていたからですよ。それがつまらん薄毛が視聴者と相方にバレて、さらにメイクさんに黒いお粉を頭に振られて、薄毛のせいだ、私の薄毛のせいだ、くだらん薄毛のせいだ、つまらん薄毛のせいだ、薄毛が全てを潰したんだ。薄毛のせいで私がどれだけ周りに笑われたか、
私が薄毛を治せたのもね、全部 D クリニックさんのおかげだ。薄毛治療の準備は念入りに、入るのは一瞬ですよ。これで今夜の女性とのキス成功間違いなしだ。それではキスしていいですか。今じゃない。もう半沢直樹も謝り大喜利になってますね。もうね、どんなみんな謝り方するか、とにかく謝れ。もうちょっとみんなもう楽しみになってるもんね。そう、もう誰かがどっかで謝るから、うん、あ、それが楽しみやねん。どこでまた土下座がね見えるか楽しみですけれども、うん、インパルスコンパルス差し上げておきましょう。続きましては、夢見ました。矢部兄弟が漫才をしていました。電光石火、久しぶりですね。広島県電光石火からいただきました。夢見ました。兄弟が漫才をしていました。なあお兄ちゃん、あ、矢部兄弟が漫才をしていました。なあお兄ちゃん、うちのおとんがおかんと出会ったテレビ番組忘れた言うてんねん。おとんはそんなに大事なこと忘れとんのかいな。ほな僕が一緒に考えるから何かヒントちょうだい。おとんが言うにはな、その番組はプロポーズをしたい素人さんを応援する番組らしいねん。プロポーズ大作戦やないか。その特徴はプロポーズ大作戦で決まりや。すぐ分かったやないか。でもな、おとんが言うにはな、その番組はアナウンサーが探検隊の服を着てたらしいねん。ドアーズやないか。TBS で探検隊の服を着るのは全員集合のコントかドアーズか不思議発見のリモート出演の時の野々村誠だけドアーズで決まりやないか。結構あんねん。でもおとんが言うにはな、収録前の楽屋の前でな、おかんが立って待っててくれたらしいねん。ほなドアーズとちゃうやないか。ドアーズは芸人100人と外ロケでただでさえ収録時間長いね。挨拶する気力が起きるわけがない。ほなプロポーズ大作戦で決まりや。でもおとんが言うにはな、ビッグスモールンの小さい方がな、大泣きしてたらしいね。ほなドアーズやないかい。水の上で一本橋を自転車で走る競技でビッグスモールの小さい方が池から引き上げられて、僕自転車乗れないんです、言うて大泣きし始めたんよ。ドアーズで決まりやないかい。でもおとんが言うにはな、その番組にはな、プロポーズに感動したゲストが変な人形を出すらしいね。プロポーズ大作戦やないかい。感動するとボタンを押してスタンディングオベーションとかいう人間をやな、出すシステムがあってんやから。おとんも苦笑いしながらやってへんかってん。それプロポーズ大作戦で決まりやがな。おかんに聞いたらな、ディスカバナイティナインとちゃうか。絶対ちゃうわ。どうもありがとうございました。ディスカバナイティナインもあったな。よー知ってんな。ディスカバナインティナイン始まってすぐ、あれやな、タモさんのあのへーへーへーっていうやつ始まって、おー寝たっけあれ、へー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 っていうやつ、何ち番組でフジテレビ、トリビア、トリビアのイズ、トリビアのイズ、そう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 、懐かしいな、ディスカバナインティナイン、セブン、うん、差し上げておきましょう。続きまして、メールでいただいております。東京都、佐野ののたからいただきました。今言いました。悪松島直美がバタついていました。あれ、なんでなん？和柄の T シャツ着てる人、みんな怖そうに見えんの。あ、なるほど。もともと怖そうな人が好んで着るっていうことね。あれ、なんでなん？プロのサッカー選手がスローイングめっちゃ適当なの。高校サッカーとか逆にめっちゃ工夫してるやんな。あれ、なんでなん？ N スタでキャスターの時のホラン千秋がむちゃくちゃおすまししてんの。バイキングの時と全然違くない？あれ、なんでなん？突然僕体柔らかいんですよ、発言。わからんよね。ちょっと、あの、プロのスローインちょっとおもろいな、これ。あれはええの？もう。プロのサッカー選手の出す、もうパンってもう適当やん、海外のとか。昔、ハンスローとか言ってめちゃくちゃ言われたやん、高校の時に。ハンスローじゃないよ、プロのあれ。あ、そうな。なんかもうふわってやるからさ、うん、あれ、今の大丈夫かなとか思ってまうんだけど、吹かれることほとんどないから、あれと思って。多分、基準はあると思う。ハンスローの。頭の後ろに行ってないとか。うん、そうそうそう。だからそれは、多分条件満たされてんねん。なんかよう言われた足、ボールを両手で持って、頭のより後ろからこうスローイングしないといけない。足上げたらあかんとか。だから一瞬あれだけパッて速かったら、頭の後ろに行ってない風に見えるねんけど。うん。一応やってるってことやな。うん。まあ、プロやし、いちいちもそんなにパッとこうもやっても、まあ止めへんわな、プレー。そんな、うん、まあまあね、よっぽどの反則じゃないかけどね。そうやな。うん。セブン差し上げておきましょう。
続きましては松戸市のトッティからいただきました。今見ました、悪合コンで周りの会話を止めてまで話してる人を見ました。ちょっとみんないいかな、俺思うことあって、プリンってあるでしょう。最近はとろけるタイプが多くなってきて、そっちがなんかもてはやされてる感じがあるやん。もともとある硬いプリンが邪険にされてるように思えて、俺は気に食わんのよね。とろけるタイプもまあ美味しいし、俺も食べたりするけれども、もともと硬いプリンがあったからとろけるプリンが生まれたことを忘れるなよって、俺は言いたいのよね。お前らそれマジで言うてんのかな？うん。芝居だろうかな、お前ら。とろけるプリンもあれ、ちょうど俺らが高校かな、プリンヨーグルトみたいなの出た時は、まあそうやな、びっくりしたな、学食で、これ何や、プリンでもないしヨーグルトでもないしっていう新食感やな、新食感当時のな、あれは、あれとメロイエローにはビビったで、ほんまに。セブン差し上げておきましょう、はい、続きましてはドンカマチョからいただきました、岩手県のハガキです。今言いました、ジャネットがポルノグラフィティのミュージックアワーを歌っていました。花を全裸で寝とったら、クリトリスの間にか蚊に刺されとった、ステイチューン。ステイチューン。ちょっと早かったな。合わなかった。これはやっぱり、あの先生にね、合わせてもらわんとダメですよね。もう一回チャレンジしてもいいですか？お願いします。ハロー、全裸で寝とったらクリドリーいつの間にか蚊に刺されとった、ステイチューン。今のやつ、まあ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 ちょっとあった方かな。ああ、うん、まあまあまあ何もあげませんけどね。今日は以上ですか。今日は以上でございます。日本放送をキーステーションに全国36局ネットで放送中、ナインティナインのオールナイトニッポン。オカムセンター試験。さあ、このコーナーは全国の受験生を応援するお部屋探しのエイブルの応援を受けまして展開しております。センター試験よりもある意味難しいと言われている試験、オカムセンター試験に出そうなアホな問題とその答えを送ってくださいというコーナーでございます。はい、まずはハガキです。中野区ペンネーム世田谷の痩せ方からいただきました。問題、玄関前にひっくり返ってるセミはほぼほぼ、生きてる。ね、まだ動いてるよね。ずっと動き出しとるからな、あれ、ほんまに。でも今年もおるな、やっぱな、止まってるな。今一番おるんちゃう？うん。うん。シソ畑も俺の真似してシソ育て始めよった。そうなの？めちゃくちゃシソってデカなるやろ。な。どうやって使うんですか？言うたら、醤油漬けにしなさいって言って。教えてあげた。醤油漬けにしてご飯巻いて食べたらちょっとうまいよっつって。うん。もうそういうのしながらでないと、もうなんか朝起きてこうちょっとまあベランダ出るとかそういうのがないとちょっとこう外の空気吸われへんから、あえてそういう風にして。まあ今特にな。そう。で歩かれへんしな。そうやな。うん、ステッカー差し上げておきましょう。続きましてはメールでいただいております茨城県のケン&デリーからいただきました。名前の問題、名前のどの部分に横棒を入れてもかっこいい芸能人は、タクマシン、タクマシン、タクマーシン、タクマーシン、タクマシン。わかります？かっこいい。タークマシン。タクーマシン。タクマーシン。タクマシン。どこに入れてもね、タクマシンさんって。横棒。タクマシンがもう、ね、うん。タクマシン、棒入れないバージョンが、もうすでにかっこいいから、うん。でも一番かっこいいのはタクマシンですよね。タクマーシンもいいですけど。うーん、タクーマシーンがちょっとまあ
ちょっとあれかもしれないけど、うん、タークマシンもかっこいいですけどね。どれもやっぱかっこいいですね、タクマシンさん。もともとかっこいいのかな、タクマシンさんがね。憲兵数差し上げておきましょう。続きましては、はがきです。岩手県ドンカマチョからいただきました。問題。ターミネーターの登場曲を屋台風にすると。おでんでんででん。おでんでんででん。聞いたよ、聞いたよ、はい。聞いたよ。いやいや、もう、俺、このコーナー初めてかも。当たったって思った。なるほど。でも、まさかなって疑う自分もおってんけど、あ、はい、ええんかって。ね、おをつけるだけで屋台風に変わるという。うん。素晴らしいと思います。はい、お守り、差し上げておきましょう。続きまして、はがきです。広島県の世界観はバラ色にからいただきました。問題。ささやきおかみの対義語は、怒号親方。確かに。そうですね。ささやきおかみ、怒号親方。うん、確かに対義語になってますね、これは。見事に。せっか、差し上げておきましょう。はい、杉並区のダラスマブスからハガキでいただきました、うん、問題。ローラのインスタはわけわからんくらいおしゃれ。わけわからんくらいめっちゃおしゃれってこと。めっちゃおしゃれっていうか、もうめちゃくちゃ足長いし、あ、なんかなんちゅうの、どこやねんこの壁っていうような壁の前で写真撮ってたり、うん、なんかどこのブランドやねんいうような、あ、太いズボン履いてたりそういうのしてるローラは。すごいな、ね、そして時々モノクロ白黒のや写真にしたりする。それがローラのインスタ。すごいな、ファッションショーとかさ、うん、ああいう時めっちゃかっこええやんローラって、うん、ちょうどあのバラエティーわー出まくってた時に、うん、やれへんでこんなオッケーみたいなね、オッケーみたいなやって全くやらんようになった。あのイメージでも雑誌とかさ、うん、モデルさんの仕事する時、うん、別人になるね。そうやで、あれがすごいなと思ったな、ギャップ。うまいことこのこれ捨てたな、オッケーっていうの、うん、なあ、本当のローラというかね、あっちがなんかバラエティがちょっと寄り道やったんかなっていう。そうかな、今となってはするな、うん、なんか、うん、賢い子やろうしね。そうやな、うん、まあでもみんなそういう風になっていくんちゃう。リンカとかもそうやし。いや、そうやったな、みんなそういう風になっていくんじゃない。昔のことをこう消していくというか、うん、もともとでも人気ある人らやもんな。賢いからバラエティーにも出れるし、ほんまのこと言うと、うん、そっちでもこう注目されるのは賢いからやねんけどね。あと同性支持も強そうやな。そうやな、やっぱりね、そっちが獲得すると強いやろな、うん、まあなられへんねんけどね、ローラみたいに一生懸命やったとてまあローラみたいというか、キャラがな、うん、個性が違うからな、うん、俺たまにインスタで加工してローラと同じようなやつにするけどな。この間も何加工すんの。なんか足をこうね、あ、長、ま、長すんの、長くしたりするえ、それは気づくの、見たら分かるぐらい長いの。もう完全に不自然。ああ、でもそれは面白やからいいんじゃない。だ それやるとローラから DM 来るもん。めっちゃ面白いとか。ああ、あ、そういうのはあるよね、うん、これでもたまたまマンゴーもらったから、うん、あ、マンゴーもうたなと思ってパッてインスタ見たら、誰逃れがマンゴー持ってマンゴーの成分を回転ずっとなかなかと、うん、同じの真似して載せたってマンゴーの成分はで途中からもうなんちゃらかんちゃらでって書けへんかったけど。でも何でもできるのは背バーン伸ばせるっていうことやろ。それで髪型も、髪型もできるし、うん、うん、
加工なしっていつも入れてあるけど、加工したやつに思いっきり加工したやつに加工なしって絶対入れるようにしてまあまあでもそう、そういう面白で使う人もな、うん、いるやろうし、もうみんなあ勝手になるでしょ、肌の色とか綺麗になるように設定されてるから。あ、もう自動で。女性の方なんかも特にもう普通に写真撮っても綺麗に肌の質感とかできる。すごいよね。だから撮るねんもんな。そうやな、綺麗に写るねんもん、うん。今日なんやわからん、めちゃくちゃええカメラ持った男の人が普通の茶色いビル撮りまくってたな。意味わからへんけどな。え、建物やで、ね、ビルやで、普通の6階建ての普通のビルみたいなのを一生懸命、うん、なんか茶色いビル撮ってあって、なんでなんやろうなと思って、犬連れてはる人が不思議そうに見てあった横で。まあどうでもいい話ですけど。ステッカー差し上げておきましょう。続きましては兵庫県の大入り袋からいただきました問題。木田太郎はなにわのモーツァルトを反対にすると、モーツァルトはウィーンの木田太郎。こんなん言われてることは知らんからね。勝手に木田太郎先生が言うてはることですからね。勝手にというか、まあまあ、すごいですけどね。木田太郎先生は数々の名曲を作り出してる先生ですから、すごいと思います。面白いよね。憲兵数差し上げておきましょう。続きましては、埼玉県のイエロー軍曹からいただきました。問題。雨上がり決死隊、蛍原徹が実際に参加した大会は、さくらんぼの種飛ばし大会。なんかそういった出てたな、なんか得意やねんって結構飛ばしてたような気がすんねんけどな、うっすら覚えてるわ。なんか結構企画でもこれな、よう上がるやつやんな、うん、種飛ばし大会なんか、うん、なんかでもこれやってたような気がする、うん、結構ええとこまで行ってたような気がする、うん、憲兵数差し上げておきましょう。続きましてはハガキで埼玉県のラジオネームイエロー軍曹からいただきました問題。アリアナグランデと同じイントネーションで言えるタレントは、薬丸ひろひで。アリアナグランデ、薬丸ひろひで。同じや、ほんまや、アリアナグランデ、薬丸ひろひで、全く一緒や。まあ、で終われてんのがなんかなポイントやろな、しっくりくるよね、うん、ピチッと合いましたですね、ステッカー差し上げておきましょう。今日は以上です。はい、はがきですね。はがきは郵便番号 100-8439 日本放送、ナイティナイのオールナイトニッポン、オカムセンター試験の係まで、メールは nn@allnightnippon.com、件名にはセンター試験と書いてください。このコーナーで読まれた人には、オリジナルノベルティグッズの憲兵数ステッカーをお守りのうち一つ差し上げます。はい。松任谷由実さんで、あなたと私と。ナイティナイのオールナイトニッポン、ナイティナイのオールナイトニッポン、ナイティナイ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 、せーの、せーの、でもそんなんじゃ、ナイティナイの質問とその答えとなる2つの選択肢を大募集、声を合わせてせーので回答するコーナーです。メール読まれた方にはおカードとヤベカードを差し上げます。はい、中野区世田谷の痩せ型、次の現場が一緒で突然相方が俺の車乗っていくと聞いてきたらどうする。 A 恐る恐る乗るという、 B きっぱりと断る。次の現場一緒で突然相方が俺の車乗っていくと聞いてきたらどうする。 A 恐る恐る乗るという、 B きっぱりと断る。うーん、せーの、恐る恐る乗る、きっぱりと断る。これはね、運転の問題もあるんですよ。ああ、そうそう。俺もそれ。俺は下手くせえね、運転が。割合占めてるかも。うん。ちょっと怖いなぁ、思って。俺はもう、ほんまに運転、うまなれへんからなぁ。うん。怖いことない？ずっと。危ないことない？
車、うん、車だから最近あんま乗ってないよ。だからあのタクシー、まあ、まあ今でやることが少ないからな。そうそうそう、タクシー仕事だけやし、だから、うん、なんやろ、うん、まあ、まあ、なれへんねんほんまに。乗ってたからね、あの19、18、そうそう、最初に免許取って、免許取って、矢部氏が取って軽自動車でな。ああ、そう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 、朱色の軽自動車で、エンジの、あ、朱色か、朱色、朱色の軽自動車で、まだカセット、そうやな、カセットの時やな、カセットの時や、佐野元春とか、うん、鏡の中のマリオネットとかよ、乗ってたあれとかな。そうそうそう、もうその時から乗ってたもんな俺は。だってもう、そうそうそう、え、26か7ぐらいの時やから、うん、もうだから一回仮免まで取ってくれと、うん、で仮免取って一回卒業してくれと、うん、それでないともう期限いっぱいやから、うん、あのもう免許取れませんって言われて、うん、とにかく仮免まで取って一回仮免で卒業してくださいって言われた。で仮免取った上でもう一回入学してきてくださいって言われた。そんなもうちょっとだけ伸びんねん、3ヶ月ぐらい。なるほど。それで取ったもん。あと、まあ、昔、まあ、免許取り立てで、俺の車の運転させて言って、運転してて、次の、TMC に、スタジオに行くときに、ミラーガンってぶつけたから。あれな、ポールだ、あそこ、なんであんなとこポールな。あそこ狭いね。あそこ狭い。俺、あの、ミラーを、これね、今から怖いこと言いますけど、ミラーをね、車の一部と考えられてないの。問題やろ、問題やねんけど、考えないと考えないとダメやねんけど、俺何回も、うん、背小さい割にでかい車乗りたがりやんか。そうやな、トラックみたいなも乗ってたし、うん、まあ、あれもこれラジオで言うたけど、そのミラーの幅をちゃんと車の幅として入れてないから。じゃあ天井も思えてないっていうことか。あんまり天井はだから気にしてるよ。だから何メーター、ミラーよりも気にしてる天井、うん、天井、うーん、天井も怖いで。ああ、ガーン行ったら。なるほど。でもどっちかというと2センチぐらいいつも車高を落とすね。うん、だから天井はあんまり重きを置いてない。うん、まあそんなめちゃめちゃ低いとこはな、そんなないけど、ミラーを、うん、ほんまこれはあかんことやねんけど、ミラーを車の幅として考えてないから、もう昔のトラック乗ってた時、横幅がもう広すぎて、うん、いつもその、何この電信柱に、うん、パーン当たんねん。このラジオでも言うたけど、どっかから狙撃されたと思うぐらいな、パーンって言う。いやー、そうやね。それ、撃ってきよった、どっかからと思って。結構な音鳴るよ。そう。何やろうなと思って、分かれへんねん、最初。うん、撃ってきよった、どっかからと思ったぐらいやったもん。で、よう見たらミラーがパチン畳まれてんねん。それってその瞬間忘れてんの？ミラーの幅って。まっすぐ向いてるから。いやいや、みんな向いてんねんけど、うん、意識的にそのミラーのことを考えられへん、ね。考えれてない。その、ミラーがこう、ぽっと出てるという、うん、その瞬間だからミラーを通っていくときに、そのミラーを見てない、前を見てるから、うん、ミラーの幅を計算できてない、ね、うわー、それ怖いなー。俺だから言うてん、この日本放送の駐車場もさ、前に鏡あることあんまり分かってなかったって、うん、感覚だけでファーって入っていってたって。勘で言ってた、勘で言ってたん、よう入ってた、ね、よう見たらあれ前にな。そうやったら勘を褒めよう、うん、よう見たら自分の入っていくのがあれ映ってんねんな。映ってん、もう。そんなん知らんと長年入ってったの。よう入ったで、あんな。それはもう勘を褒めてあげよう。馬慣れへんねん。どっち？ミラーサイズはもう意識するしかないからな。そう、そこの計算をちゃんと頭に入れとかなあかんなって思いますよ。うん、飛んでいったことはないけど、パーン折りたたまれたこと何回もある。杉並区、ダラスマブス。怖いのはどっち？ A、ベロベロのアッコさん。B、昔の今田さん。怖いのはどっち？ A、ベロベロのアッコさん。B、昔の今田さん。せーの、ベロベロのアッコさん。これは、そうかな。まあ、次の日優しいねんけどな、めちゃくちゃ。アッコです。俺は経験ないんですけど、
アッコさんとお酒を飲んだっていう経験ないですけど、もう周りの話とか、あとやっぱりその聞く人によってレベルが違う。まあね。飲んだ時のアッコさんレベルが、ね、違うから、これどっちにしてもトータル怖いぞと。俺はもう絶対リーチの話されるから、うん、リーチがもうちゃうからな、岡村とうちは。ああもう手なかな、やる気やからな。そうなったらお前がパンチ出しても、うん、出してきたなと思ってから私がパンチ出しても、うん、お前に当たるからなって言って、ここにパーンってパンチ当たるから、うん、それもだから何かあったら殴るからなっていうことやからな。そう、うん、でもなんか帰りになんかお土産くれたりするから、八作とか、まあまあまあ、そ焼きそばパンとか、これ明日朝食べとか言って、うん、くれるから、次の日めっちゃ優しいし、分かってはんのかもな、あっこさんも、うん、まあそういうなんやろ、うん、俺との時はそういうお酒の飲み方やよね、うん、うん、まあ家にも泊めてもらったことあるし、そうやんな。そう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 、うんうん。優しい。次の日は優しいですよ。本当に。抱かれたかもしれない疑惑ね。抱かれました。俺は完全に。はい。さあ、今日は以上でございます。はい。はい。そして、矢部浩之のファミリークラブ。ファミリー、ファミリー。はい。はい。では、行きましょうか。ああ。はい。秋田県ペンネム19年ぶり再会、矢部さんのお子さんにはどのようにして名前を付けましたか、生命判断とかなのでしょうか。いやもうこれ今となっては懐かしい話なんですけど、うん、そうです、一応そう生命判断的なこともしました。生命判断っていうのはそういう専門家の人がしはんの、本がもう山ほど出てて、うんうん、まあどれ買うとかはもうね、もうその人らによるやろうけど、うん、でも大体なんか大体同じ似たり寄ったりというか、うん、そうね、そんな中でもうある程度絞ってからでも決めにくいですよね。そうやな、うん、占いは信じてる方ではない。でも画数とかも大事なんやろ。そうそう、でもこれ自分のことになったら占いとか生命判断とかもう今更どうでもええねんけど、うん、この今から生まれてくるであろう子供ってなったら全く考え方変わって、うん、あもうこれちょっとでもいい情報を知っておきたいって思うのよね、うん、名前つける時の。そう、うん、俺不思議やねんけど自分でも。あんなの全く思えへんかったん、キラキラネームみたいな。ああ、思わなかったです。キラキラネームつける人いるやん。おるね。うん。それはね、思わなかったですね。どっちかというと、うん、避けたかった。キラキラネームを。まあ、そうやろうな。そうそう。うん、で、まあ、単純に俺が、こう、もうシンプルで、漢字一文字みたいな、がすごく好きやって、うん、絞り方としてはもうそっから探していった。最終的にはどっちに権限があるの、その奥さんの方にあんのか自分が決めれんのか。男の子やったら俺で、うんうんうん、女の子やったら、うん、ゆうこさんって決めてたんです。なるほど。ほんなもうあれや、だ女の子の名前もあったのだから、うん、おそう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 、だから男の子うち二人やからもう自分が決めたんや。そう。一応その、漢字も調べて。画数や何やらも全部調べて。うん。なんか何日間かの間に決めなあかんねんの、名前も。14日間とか？ちゃう。いやいや、出生届出してから、2週間ぐらいか。そうなのよ。で、そっから俺も出んねやねんけど、この名前がええと思ってね、調べて決めるやんか。うん、よし、よかった、つって、いい名前やな、って、自分らで納得して。うん、だから後にこう、同じ名前の芸能人とかが、いることに、いることに気づいてというか当たり前やねんけど。まあ、おるやろな、絶対な、それは。
で、ある日、論文のあつしに、矢部さん、りょうくんでしょって、ようつけましたね、りょうって。って言ってきて、俺。あ、そうか、相方りょうかって思って。そうや。僕やったら絶対つけないですよ。とか言われてんけど、あ、もう考えたこともなかった、そんなことって。さ、コンビやからな、そう言うかもしれないけど。まあ、その、両いじりの一環でそんなこと言ってきたんやろうけど、うんうん、ああ、よう考えたら論文の量も量か、とか思ったり。そうやな。そうや。絶対誰かとは被るから。誰かと一緒の名前になるけどね。一応なんか、調べてつけました。やっぱ調べんねんな、そこは。ナインティナインのオールナイトニッポン。この番組はワンカップ大関、エイブル、ブルボン、高須クリニック、サミー以上各社の協賛で東京千代田区有楽町日本放送キーステーションに全国36局ネットでお送りしました、はい、さあ、奇跡の星ですね。さあ、各コーナーへのお便りをお待ちしております。メールは nn@allnightnippon.com nn@allnightnippon.com、メール1つにつき1ネタで懸命にコーナー名を書いていただけると助かります。はい、はがきは郵便番号 100-8439 日本放送99のオールナイトニッポン、それぞれの係まで、ネタはがきやメールは水曜日のお昼まで着くように送ってください。一部の放送局を除いてこの後3時からは水溜りボンドのオールナイトニッポンゼロということでございます。はい、今日はほんまになんか知りませんけど、はい、ファックスがいっぱい来ましたよ、ね、こんな似顔絵うわ、すげー今時なかなかないですよ、ファックスで似顔絵送ってきてくれるっていうのあー、似ない男ね、うん、レモン評判いいですねどう評判いいの、レモン、レモン最高ですっていう、レモン良かった、ええ、初めて歌ったレモンまたちょっとカラオケ行けるようになったら歌ってみようかな。そう、難しい、レモンもまあ難しいっちゃ難しいですけどもね、これメールでいただいております。ラジオネームグリとザブトン団からいただきました。第1回素晴らしい盛り上がりでとても感動しました。第2回大会では桑田矢部助 VS 米津矢部氏の対決を期待しています米津矢部氏ねっていうのもありますね、大阪府西もコロコロ、あ、里芋コロコロからいただきました、矢部助さん、ミスター社長子さんが本物本物とツイートされていましたよぜひ真のチャンピオン大会実現してくださいという、本物でしたね。これだからありますよ、いろんな本間の、対戦相手が。もう相手は何者でも変われますからね、はい、一般の人に混じってもしかしたらそういう方が挑戦してくる可能性もあるということをちょっと社長子とか奥さんもいけるからね、モノマネね、何者でもなれるからすごいよね。これはだから、まだ第2回ね、楽しみにしていただけたらなとモノマネの人で出したらすげえな、すげえレベルになんな。グランドチャンピオンになったらあのイマジンスタジオに顔写真貼られていきますからね、はい、すごいな。俺もじゃあ貼られんねん。貼られます、はい、まあ、すぐ剥がされるんですけど貼っては剥がし、貼っては剥がしのもういたちごっこみたいになるんですけど、貼られてたらちょっとなあ、勝手に貼っていますからね、こっちが頑張ろうかなと思うよね。ボンド情報です、はい、東北自動車道さんからいただきました。水溜りボンドさんは鳥と会話ができるそうですさすがボンドさんね。この後じゃあ聞いてみてください。はい、わーわー言うとります。お時間です。さようなら。